はい、青春秘密基地アーバです。今回は横浜、埼玉、東京で購入してきた戦利品デビューの方をしていきたいと思います。こちらがね、今回の戦利品なんですけれども、ジャンクショー横浜の方で購入してきた商品が非常に多いので、割とね、横浜で購入してきた商品が多くなっているかと思います。まずね、ピロードールですね。マクドナルドのドナルドのピロードールと、グリーンジャイアントとバーガーキングのね、こちらの3種類のピロードールの方は、今回ね、青春秘密基地内のディスプレイ棚にね、飾るように、ちょっとね、ピロードール今までね、自分ね、持ってなかったんですけれども、今回ね、ジャンクショー横浜の方ではピロードール関係がね、欲しいなと思っていたので、割とね、状態がいいものが安く購入できたんじゃないかなと思っています。あと、ソーキーボトル2点の方と、あとこちらのスヌーピーのゴミ箱の方ですね。こちらの6点の方は今回ね、ジャンクショーの方で購入してきた戦利品の方になります。あと、ジャンクショー横浜が行われていた産業貿易センターの近くの方に、横浜コレクターズモールというお店があって、そちらね、コレクターズモールさんの方では、こちらね、ミッキーとミニーのこちらのね、ペンライトみたいなね、そういったね、ディズニーグッズの方と、あとこちらね、昔懐かしい缶ですね、ビールかなんかの缶だと思うんですけれども、こういった缶の方と、あとこの小さいウルトラマンのフィンやですね、その辺はね、横浜のコレクターズモールさんの方で購入してきました。あと、最近コレクションを始めた、ついにね、こちらのね、怪獣ソフビの方にも手を出し始めてしまったんですけれども、こちらの方に、ね、埼玉の海古堂さんで購入してきた怪獣ソフビの方と、あと最後こちらジャンボマシンダーですね。こちらの方は東京のサードアンクルさんの方で購入してきたんですけれども、やはりね、破壊力といいますか、存在感抜群なんですけれども、価格の方も破壊力抜群といった感じで、まあ自分もね、ジャンボマシンダーね、結構集めているんですけれども、自分が購入できるね、最後のジャンボマシンダーになるんじゃないかなというような覚悟で購入してきました。それではね、レビューの方やっていきましょう。まずはね、こちらピロードールですね。こちらの3点のピロードールの方をジャンクションの方で購入してきたんですけれども、1点ずつ見ていきましょう。まずはこちらバーガーキングですね。バーガーキングのこのね、昔のおじさんタイプといいますか、でね、ピロードールはね、状態が本当にね、結構ね、様々あって、結構シミがついているものとか、ほつれとか色あせとかね、結構状態がね、悪いものはね、結構悪いんですよね。自分ね、あまりね、今までね、フィギュアとか様々なものを購入してるんですけれども、あまり状態にはね、こだわらずに購入してきたんですけれども、ピロードールだけはね、ある程度状態がいいものを探したいなとずっと思っていました。やっぱりだから、よだれがついちゃってる系とか、やっぱ衛生的にね、ピロードールというものはちょっとね、厳しいのかなと。超合金とかソフビとかフィギュアというものは、ある程度ね、洗ったり綺麗にすれば、それほどね、支障ないなって個人的な感覚で思っているんですけれども、ピロードールはなかなかね、洗濯とかもできないですし、やはりシミとか取れなかったり、衛生面でちょっとね、自分ね、ちょっと苦手な感があって、ある程度ね、状態がいいものをね、探していたんですけれども、こちらのドナルドに至ってね、袋入りでなんと2000円といった感じで、まあ、これ倍ぐらいしてもね、全然いいんじゃないかなと。まあ本当に安く購入できたんですよね。マクドナルドのこちらのドナルドもね、一つは欲しいなと。この辺もね、年代とかで様々ね、キャラクターデザインなんかも微妙に違ってたりするんですけれども、そこまでね、細かいディテールの違いまでちょっとわからないんですけれども、この雰囲気で2000円かなりね、安かったんじゃないかなと思います。個人で出店されているお店だったので、特にね、まあ、2000円という価格帯で購入できたのはね、自分もね、嬉しくてね、良かったんじゃないかなと思っています。で、こちらのバーガーキングの方も同じね、店舗で2000円でした。このタイプ自分好きなんですね。もう一つね、可愛いキャラクターの方もあるんですけれども、自分はね、このね、ヒゲおじさんみたいな感じの、こちらのタイプが好きだったので、またサイズ感もね、あまり大きなピロードールというよりは、一回り小ぶりな部分というんですかね。ピロードールもサイズ感様々出てるんですけれども、このぐらいのサイズのものをね、探していたので、ちょうどこちらの2つはね、同じお店でね、2000円ということでね、安く購入することができました。で、こちらのグリーンジャイアントの方は、こちらは違ったお店だったんですけれども、これで2800円になります。サイズ感がね、今回ね、どれも似たサイズ感というところと、まずこちらの2つを買ったんですけれども、やっぱちょっと赤とね、黄色でね、同系色に近かったので、この真ん中にね、このグリーンジャイアントを入れることによって、まあディスプレイした時のね、色のバリエーションもカラフルになって、サイズ感と年代的にもね、かなりマッチするんじゃないかなと思って、今回ね、ピロードール3点購入してきましたね。こちらね、もうね、飾るとこを自分で決めているので、サイズ感も良し、また状態もピロードールにしてはね、非常に綺麗な状態なんじゃないかなと。まずはこちら3点ピロードールの方はジャンクショーさんの方で購入しました。で、次はこちらですね。こちらのソーキーボトルですね。ソーキーボトルの方も2本購入してきました。こちらなんと1本2000円でした。やはりね、ソーキーボトルも安かったですよね。なので今回はね、2000円と、先ほどのこちらのピロードールのドナルドと、こちらのバーナーキング2000円ということで、どれもね、同じ店舗でこちら4つで8000円という感じでね、購入してきました。
なので送金ボトルも自分集めたいなとは思っていたんですけれども、割とお値段がね安めの送金ボトルから購入していったんですけれども、このタイプは割と4000円とかね5000円、下手したら状態によっては6000円とかするようなタイプのものなんですけれども、なんと2000円ということで、まあ、2タイプしかなかったのでもう迷わずね2タイプ買ったんですけれども、このタイプでね2000円で購入できれば、まあ、送金ボトルもねこれもね集めていきたいなとは思っていたので、こういうね安い価格帯の時にね少しずつ集めていくのもいいのかなと思います。自分は割とねこうジャンクショーとかフリマとかねそういったタイミングで安い価格帯の時にねなるべく購入するようにしています。やはり状態の方はねこの辺かなりね剥げていたりと、そこまでね状態がいいものではないんですけれども、まあそれも味かなといった感じで、まあ、今回ね2000円で送金ボトルを買えたのはね、やはりねジャンクショーならではのねディスカウントプライスだったんじゃないかなと思います。でジャンクショー最後の購入商品がこちらのねスヌーピーのゴミ箱になります。こちらの方は5000円で購入したんですけれども、こちら緑色がね結構ね自分好きで、この青春秘密基地は意外と緑色そんなに多くないんですよね。でずっとねゴミ箱何か欲しいなと思っていて、昭和レトロ系のねウルトラマンとか仮面ライダーとかねそういうゴミ箱もよし、またこういったねスヌーピー関係もいいなと思っていたんですけれども、このね長丸といいますか楕円状のゴミ箱でこのスヌーピーのタイプで結構いろんなタイプ出てるんですよね。色もそれぞれ、デザインもそれぞれといった感じだったんですけれども、この緑色に惹かれましたね。このパッと見のこの緑色、やはりね基地内の色合いを全体的にねこう派手派手しくと言いますか、カラフルなね一つの色にねあまりこだわらずに様々な色合いでね飾っていきたいなということがあったので、こちらの緑色ということでね今回ね5000円で購入しました。でやっとねこれね青春秘密基地内にも、まあ、これといったゴミ箱がなかったので、これで個人的には、ね、このゴミ箱で行こうかなと思っています。ちょっとね小ぶりなんですけれども、まあ、十分ね秘密基地内で使うにはいいんじゃないかなと思います。結構ね絵柄も可愛らしいですね。このスヌーピーとこちらの、ね、ルーシーとチャーリーブラウンで、また後ろにもチャーリーブラウンという感じで、この緑色が好きでね購入してきました。ここまでがねジャンクショーで購入してきた商品になります。でジャンクショーのついでに横浜コレクターズモールさんの方にも寄って買ってきた商品の方からまたね紹介していこうと思います。でこちらですね、こちらのねディズニーランドで多分ね販売されていたペンライトみたいなもんですよね。それ電気を入れて多分光って、この中がね回転灯みたいな感じで、まあ、照明を入れてねこれ回りはしないんですけどね、自分で回すのかなという感じなんですけれども、こちらのね顔のフィギュアがねやはりね可愛らしいね造形物になっていて、大きさとまた色合いとねそこまでね古いものではないと思うんですけれども、多分ね80年代のものだと思うんですけれども、多分ねパレードの時なんかに使うねランド内で販売されていたものになるかと思うんですけれども、やはりね顔の表情とまたね造形の感じが可愛らしいですよね。基本的なこれ以上ねミッキーとミニーといった感じの、まあサイズ感一緒にね可愛らしかったので、こちらはね一つ1500円といった感じで、価格帯も安くてね、なんかねそのままねコレクターズモールではあったんですけども、ジャンクショーで買ったようなね価格帯で買えたので、こちら2つでまあ3000円ですね。でこちらの方を購入してきました。で次はねこちらの缶ですね。こちらのヴィンテージ缶みたいな感じで可愛いんですよ。こちら1つね1000円ぐらいだったんですけども、このねビールの、やはり昔のねビールの缶だと思うんですよ。これ70年代なんですね、1978年と書いてあるんですけども、この辺のねカンカンがね、この見てください、プルタブって言うんですよ。このプルタブ懐かしいですね。これ久々に見るなんかね、これ見るだけでもなんかねワクワクしちゃいますよね。で後ろの方はねもうね穴が開かれてね、飲み物自体は抜かれているんですけれども、こちらの缶がね可愛くて、まあ、これもねディスプレイ用にねやはりねこう集めるというよりは、まあ、見た目のね雰囲気で、ね、購入したものになるんですけれども、こういった感じでねこのパッケージの可愛さで購入するというものも、ね、コレクションのね一つになるんじゃないかなと思います。まあ、色合いはね色とりどりという形で3種類の、ね、パッケージの方を選んで購入してきました。でコレクターズボール最後に購入したのはこちらです。これかなり小さいですよね。こちら300円だったんですけども、ザ・ウルトラマンだと思うんですよね。ザ・ウルトラマンの小さいフィギュア300円といった感じで、何かのおまけだったんですかね。なんかドライバーみたいなものでネジに締められているんですけども、ちっちゃい割にはね金属のドライバーで止められているので、まあ、おまけとしてはねこのなんかこうビスで止められているので、グリコのおまけとかじゃないんじゃないかなと、何かのねおもちゃの中の付属品みたいな感じだと思うんですけれども、それでも300円安いですよね。でかなりねやはり秘密基地内最小に近いサイズのおもちゃになります。でこの最初に近いおもちゃの方はこちらの方もコレクターズモールさんの方で購入してきました。で先ほどから見えてこちらのねジャンボマシンガンと比べると、まあ、最強と最小といった感じで、今回ねメリハリのある買い物になったんじゃないかなと思います。それでこちら最小はこんな感じですね。この小さいザ・ウルトラマンのフィギュアになります。300円でした。で
次がね、埼玉の懐古堂さんで購入してきたこちらの、ね、懐中ソフビの2体になります。でこちら2種類なんですけれども、どちらも1万円ほどといった感じだったんですけれども、まあ、色合いがやっぱ可愛らしくて、自分が持ってるね、ソフビなんかも、まあ、懐中ソフビを集めるにあたってもやはりね、色とりどりで集めたいんですよ。前回ね、赤のゴモラを買ったので、この青と緑みたいな感じで、この色合いがね、やはりね、並べた時にバランスよくね、色の配置をしたくて、キャラクターもあるんですけれども、パッと見のね、やはりね、怪獣というとね、赤とか茶色系であんまりまとまってしまうのも面白くないので、こうやって色合いからまず自分をね、選ぶこともあります。で、ナオト君のもので、まあ、ブルマークのものなので、このブルマークのなんかこの足の刻印、これが妙に自分今ね、ググッとハマっちゃうんですよね。ゴローズじゃないんだけど、このね、刻印、足裏、結構ダイナミックにね、このね、ブルのね、このマーク、ブルマークの、ブルのマークがね、効いていて、どちらもね、かっこいいね、色合いだったので購入しました。で、こちらのウィンダムの方は、こちらの角の部分がね、リペア品といった感じで、このね、角がね、折れてしまったものを、何かね、複製品みたいなもので、まあ、リペアと言いますかね、作り直しているので、それで1万円で購入できました。これが多分ね、このままの状態で、まあ、オリジナルのものであればね、まあ、2万円はね、くだらないんじゃないかなというものなんですけれども、まあ、ほとんどね、わからない程度のリペアで上手にリペアされているので、まあ、そこまでね、自分こだわらないので、雰囲気としましてはね、かなり昭和レトロのね、怪獣ソフビといった感じが出ていたので、こちら、懐古堂さんの方で購入してきました。で、最後がこちらの大物ジャンボマシンダーの V3 といった感じですね。こちらついに買ってしまったといった感じなんですけれども、まあね、ジャンボマシンダーやはりずっとね、欲しくてね、様々なものをね、集めてはいるんですけれども、今回ね、こちら東京のサードアンクルさんの方で購入してきました。かなりね、状態は割とね、いい状態なんじゃないかなと思います。まあ、ステッカーなんかね、要所要所、この後ろにも多分ね、ステッカーあったと思うんですけれども、はめてしまっていたりとか、こちらリボンみたいなものがね、あったんですけども、そういうのもね、取れてしまっているんですけれども、割とね、ペイントロスも少なく、綺麗な状態で、パンチもね、両方ついているので、今回ね、こちら、4万円で購入しました。まあ、結構ね、自分の中では高額だったんですけれども、まあ、V3 で現在4万円だったら、割とね、ネットとかね、オークションで買っても結構高いんですね。パンチなかったり、まあ、そういうね、ジャンク品であればね、そこそこ安くも買えるんですけれども、パンチがついてこの程度だったら4万円だったら、まあまあ安いと言いますかね、相場から若干安いんじゃないかなと思います。オークション出したらちょっと4万円超えてきてもおかしくないんじゃないかなと思って、今回やはりね、自分としましては、まあ、オークションでね、気長に探せばもう少し安く買えるかもしれないんですけれども、やっぱり店舗に行って、足を運んで実際ね、物を見て、触ってね、購入しちゃうので、今回もやっぱり結局ね、お店で購入することを選びました。でもこちらね、足の裏にね、こういうね、価格が書いてあるんですけれども、一時6万8000円まで行ってましたよね。現在ね、コロナの影響で、やはりね、海外バイヤーさんがね、ジャンボマシンダー、非常に人気が高くて、高額でも結構売れていったんですけども、現在ね、コロナ禍ということで、海外バイヤーさんが来ないのはね、やはりね、かなりね、経営のね、ダメージが大きいということで、そういったこともあってね、4万8000円からさらにね、値引きをもらって4万円にしてもらいました。なので、結構ね、お値打ち品でね、自分的には、ね、買えたんじゃないかなと思います。このアンテナなんかはね、これね、こうしまうんですよ。しまえるんですよ。なので、ヤフオクとかで見てて、これアンテナ折れてんじゃないかなと最初のうち思ったんですけれども、これはね、出入りするので、また覚えておいてもらってもいいかと思うんですけれども、まあ、出てくるのはね、心配なさらずに、この突起がついてればですよ。この突起がなければもう完全に折れてるんですけれども、これが出てれば一応ね、伸ばせばね、結構この状態で出品されてる方は多いんですね、わからない方だとね。なので、これは引っ張れば出てくるので、その辺もね、購入するときのね、ポイントになってくるんじゃないかなと思います。ただね、実際やっぱりね、足を運んで購入するとね、買った時のね、やはりね、満足感というものは、まあ、物欲がやっぱり一気に満たされる感じがして、やはりね、お店にぜひ行ってね、こういったね、大物おもちゃみたいなね、高額おもちゃというものは、やはりそれだけに慎重にね、購入することが大切になってくるんじゃないかなと思います。で、今回本当に最後かもしれないですよね。ジャンボマシンは自分も様々ね、購入しているんですけれども、もうこれ以上はね、もう5万円以上のものじゃ買えないかなと。いや、自分もなかなかね、安くといった感じで、まあ5万円以上のジャンボマシンは購入したことないんですけれども、今回は4万円、それでも自分の中ではかなり高額の4万円ですよね。なので今後ね、4万円、5万円程度で買えるジャンボマシンだというと、もう全て自分が持ってしまっているのかなといった感じになっているので、今後はジャンク品とか、たまたまなんかね、フリマとかで安く買えない限りは、ちょっとジャンボマシンだはそうそう簡単には買えないかなという感じで、今回、ジャン
ボマシンガーの、ね、買い納めとまではいかないかもしれないんですけれども、思い切ってねこちら B3 の方を購入しました。で今までのねジャンボマシンガーロボット関係が多いんですけれども、このね V3 になるとやはりね特撮系ということもあって、様々なところがねこう R になっているんですよね。こちらねロボットみたいなカクカク感がないので、またねその雰囲気も違いますし、色合いも緑といった感じで、まあ、ジャンボマシンガーというと赤と青と黄色みたいなロボットカラーが基本なんですけど、この緑と、まあ、この水色とかね、そういった色がねまたねジャンボマシンガーの中では斬新なので、まあ、飾った時の雰囲気はねかなりね映えてくるんじゃないかなと思います。といった感じでね、今回ねこちらの戦利品といった感じでね購入してきたんですけれども、じゃあね実際ねちょっとこの辺ねディスプレイの方ね実際していきましょう。それではまずねこちら開封ですね。ついにね破っちゃいます。2000円のまだねこの中に多分昭和のね空気が入ってたと思うんですけれども、昭和の空気をね解放するかのようについにね出しました。ピロードールです。この辺はねちょっと前にね釣り棚をつけた動画があったんですけども、その辺ちょっと置くものがねまだねいまいちね確定されていなかったので、ここにねピロードールを置きたいなと思っていて、こちらの3点はねここにね並べていこうと思います。まずはねドナルドですね。ドナルド、グリーンジャイアント、バーマンキングといった感じで、まあ、これ撮ってみるとこんな感じかな、うん、こんな感じで可愛らしくねディスプレイできたんじゃないかなと思います。その前にこの缶がいいかなと思って、やっぱね結構ディスプレイを考えない、これもね黄色と黄色かぶっちゃうので、逆にこっちに黄色を持ってきて、まあ、逆に緑がかぶらないように、やはりね色合いというものはねかなり大事になってくるので、バランスですよね。この色のバランスを見ながら並べてあげるのも大切なんじゃないかなと思います。でこの辺結構しっくりきましたね。やはりピロードールとこのビールの缶、やはりね予想通りといった感じで、まあ、うまく収まったんじゃないかなと思います。で逆にね先ほどこの3つが今度余ってくるので、これをねちょうどこの1つずつ、ちょうどこの3匹いるので、これも色合いがね被らないように赤をね真ん中に入れてあげて、まあ、こちら青と黄色、まあ、こういう感じでねなんかペロペロ舐めてるみたいな感じなんですけども、ちょうど3つのねこのねまたぐらにこうフィットするといった感じで、こういったところも一応考えながらね一応ね購入してきているんですけども、このバランスもね結構しっくりきてるんじゃないかなと思います。でこちらのゴミ箱はねこの辺に置いときましょう。ソーキーボトルはこのねソーキーエリアの方に入れていきたいと思います。この辺もね全部ねソーキーボトルで埋めたいなと思っています。こちらのペンライトも入れるところは決めていました。ここですね。こちらにこんな感じ入れたら可愛らしいんじゃないかなと思います。このね小さいものはやはり小さい関係ですね。この辺に置いておきましょう。このね本当ワンポイントのためにやっぱ300円かかるんで、結構こういうの塵も積もれば山となりますよね。でジャンボマシンガーはねまだね改めて場所の方をね作っていきたいかと思うんですけれど、とりあえずねこの辺に並べておきましょう。やっぱり色合いもだいぶ違いますよねこの辺ね。まあかなりジャンボマシンだ、これでね自分もねしばらくは買えないのかなといった感じなんで、またね棚の方なんかもね作り直し、うまくねひな壇の方にねまとめてこう並べられるようにしていきたいなと思います。はい、でこちらね怪獣ソフビなんですけれども、今のところ怪獣ソフビの置き場所はまだ決まっていません。なのでちょっととりあえずねここに置いてるんですけれども、今後ねこういったものをね集めながらディスプレイするね入れ物みたいなものもねガラスのショーケースを含めて買いながらね、またねどうかね場所を見つけて怪獣ソフビコーナー作っていきたいなと思います。といった感じで今回も戦利品紹介してきたんですけれども、今回はね主に横浜ですね、横浜埼玉東京編ということでお送りいたしました。今回もご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。またおすすめ動画も貼っていますので、そちらもチェックしてみてください。